ってくれるようだとありがたい。よっしゃーチャンス、朝一からチャンス。外れ1回だもんな。2ですね。まあ、偶数に触れてるだけっていうか、偶数に触れてるだけっていうか、どうだろう。風鈴確率に関しては1以下だしな。まあ風鈴に関してもね、分母がでかいんで、なかなか、まああと罠としては、まあ下でも甘いから、まあハーデスほどね、うわもう天井見えてきて行くしかないんだが、4万5000円です投資みたいなことにはならない、 なかなかならないっていうのが、まあ良くも悪くも花火とかのいいとこだとは、いい、まあ、の特徴だと思うんですけど。じゃあまあ仮にね、逆にそのゴッドみたいにパーッと聞いて、うわーとりあえず2、3000万円ボコリできましたっていうこともね、なかなか起こりえないですけど、まあ、ボーナス連打のね誤爆に関しては十分ありえますけど、まあ、今のところまだサマイ的にプラスではある。ちょっとまあ僕の花火の方がまだ芳しくないので、もう一回ホール内見てきたんですが、ハーデスに関しては打ち手が変わってましたね。でまあ、でそれで末尾8にちょっと注目して見てきたんですけど、半分ぐらいはやっぱりね、まだ依然いい感じで出玉を持って推移してるんですよね。で中には脱落してやめてある台もある、コードギアスとかCC、 でもジャグラーとかそのを見る限りはついてるんだよな。どうだろう、かなり際どいな。遅れた、レアチェリーだ。あ、いた、よし。赤ビッ、うわーレギュラーか、赤だだだ。そっか、ここレギュラー滑ってきてねえから、よし、とりあえずビッグ。 OK、あ、ここにあれか、チェコチェが止まった時点で赤ビッグ確定だっけな。中押しで右押す前にここチェコチェ止まったら赤ビッグ確定なんですよ。それとはまた別かな、いろいろね制御があるもんで。博士陣はねその先まで行くんですけどね、花火博士このピー元気かな。おお、凄まじい遅れ方、真ん中にあれ狙ってみよう。ああ、レアチェリーか、消灯したからレアチェリー。でもレアチェリーここまで来るんじゃなかったですかっつって、よし、これ確か一角だったら、だから外れたらレギュラーか。ああ、レギュラー切ねえ。193、どうせだったらチェコチがビタッと止まるとこ見たかったですけどな。あ、カナダ1角、
これで3の3。ボーナス確率は合成177分の1。2じゃねえか。ねえ、2か。末尾8の読みは外してそうだな。じゃあ今日の法則は末尾8が全部1じゃありませんだったら可能性ありますけどね。そうですか。あとはってなるけど、なんとかね白星を持って帰りたいですね今日は。あれ遅れてなかったか、聞き間違いか。あ、遅れてた。 OK OK。 あレギュラーか。レギュラーですね。20ゲーム。お、当たんねえか。当たってねえな。当たってたチェリーで当たってた。当たってたけどドンが降ってきてないってことはレギュラー濃厚だねこれ。うわい、え、お、赤ビッグやん。あー、ありがてー。 OK、このピックでハズレが出るっていうのがね、ベストですね。手のひら返し。2とか言って本当にごめんなさい。ああ、当たった。赤ビッグ左上に、枠上にバーがいるんだ。赤7ですね。よし、当たったんじゃねえかな。今遅れたと思う。うわっ、マジかよ。うわ、頼む頼む。あ、いるだろ、よかった。たまたまチェリーヒット。これでも斜め氷に揃ったらもうクレジットとして帰るから私は。頼むからどう怒ってこい、ビッグプレー。ああ、ドンビックは否定。レギュラーだ。くそ、532ゲーム。くそ、ビッグフラグの消失。消えたビッグフラグ。またレグ。わー、これで6の9か。別にないよりはいいんですよ。あのレギュラー引いたせいでビッグが引けないわけじゃないんで、レギュラーいつにはないです。しかも100枚出てくる。減るんだったらね、はいレギュラー引いた、はい100枚募集みたいな、だったらまだおいレギュラーかよっていうのも分かるんですけど、いやいや出るから100枚。ビッグとは別フラグだし、
くのが良かっただけで、どっちか分かんないからレギュラーかになっちゃうけども、800枚か。とんちゃん、そこをなんとか800枚前借りできませんかね。正直ね、もう5万とか入れててもう他に腕の台ないんで、最後残り時間花火で癒してもらいますっていう時の分前借りできませんかね。そういう時の800枚どうにか、800枚出たところで間に合わねえ日の800枚をどうか。すげえ子役の方より、この26ゲーム間すげえ払い出し受けてる。先にもらえませんか。こういう時こそおめえがまともに当てれば勝てたっていう時こそまともに当たってもらえませんか。おお、何もね、いつも2000枚を押せっつってるわけじゃないんですよ。こっちも高設定は打ててないわけですから、あ、前のゲーム遅れてたか、もしかしてこれ1枚役の可能性あるね。どん赤なな赤ななで、あ、1枚役いない、遅れてたね。ビッグがいいです。よし、よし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 、つながった。希望はござる。頑張れ頑張れ頑張れ、どんちゃん。頑張れどんちゃん、800万。あ、当たったけどレギュラークセーだこれ。これがビッグだとかなり。これで7の10、本数182分の1、まあ以前予想設定は2、ただこれで持ちコインが500枚ぐらいには多分なるんじゃないかなと。あと300枚、どっからからか用意すれば白星。段階でだよ、ハデスをちゃんと見切って高速云々を予想して、まあ、おそらく末尾8の予想は外れてたけども、花火3000ゲームも回して負けてられるかよ。何にせよ白星、あと3つ、あと3つビッグ出しても怒られねえぞ誰にも。まあ、それだとちょっと合成が160分の1いっちゃうんでっていうんであれば2つでいいよ、甘んじて。今つってちょっと1の合成上回っちゃうんでっていうんであればね、
2つでも構わない。今ビッグパパって2つ出しても怒られませんよ。くれよ、ちょっと楽にさせてくれよ。一生スタートといっぱいスタートではだいぶ変わってくんだよ。無傷で帰らせろとは言ってねえよ。企画上勝たせろっつってんだよ。一生ゼロ敗にさせろよ。ダメか。あ、チャンス。ダウ。許すまじ。花火許すまじ。この子に及んで斜め凍りた、どういう条件か、このタイミングで。マジか、これじゃねえよ。もっとたくさんあるフラグがあるだろう。そんな薄いもん引かなくたって。よもやの配線か。12時前に花火を登板させて、よもやの敗戦、よもやの乱調でしたね。抑えピッチャーが3回裏に出てきたんですけど、1点差を守りきるために、もう監督がどうしても落とせねえ、どうしても落とせねえ、どうすればいいんだ、あいつだ。7回ぐらいで1回炎上しましたね。7回でスリーラン浴びて、そこからですね、まあまあ頑張ってるんですけど、ちょっと打線の方が振るわなくてですね。このままでは花火が敗北投手になってしまうんです。こう設定ではないね。やっぱり3000ゲーム以上回してクーリンが15分の1切れないというか、まだ190個だしね。さあビッグ中の、ビッグ中の斜めベルはともかく、RT 中の外れはもう引きすぎてたってことだ。こっちの試行ゲーム数が、おそらく足りずに予想設定2です。頼むぞ、さすがに。よし、うわー、レギュラーの匂いがする。これがビッグならまだ希望はつながると思う。どっせい、頼むぞ。今若干目押しが心配です。もうここケレーって、すげえギリギリに押した気がするんで、どの道開かな。よっしゃ、よし、いけるような気がする。500枚から600枚にはなるな。 RT レンでピックを入れればプラス息いける。頼む、あと一発でいいんだ。いや、怒られないと思う。 RT でビッグ引いても誰も怒らないと思う。
あるある、引くよね引くよね。レギュラーじゃ足りねえと思うんだよな多分。いや斜めベル出る2だ、2やっぱり2だよ。今花火チャレンジ中ですけど、ここ1コマ以内で押してるんでベルはもうない。よし二角、四角一勝もパールコ収めます。あとは揃うかどうか、揃えばプラス様やれる。どうし来たぜ、大逆転の大花火だバカ野郎この野郎。よし、あぶね、いやーよく頑張った。はい、というわけで、カイドウ G スタイルフィフス、第1戦が、終了いたしました。今日はですね、106番、で入場したのかな。でお客さんの流れた方向としては、窓マギ、絆、番長3、あとは寝台とかですね、に流れたので、ハーデス凱旋がまだ取れる状況だったの で、早めにどっちかというと見切りのつくハーデスの方を選んで、打ち始めたんですが、まあ朝一ポンと当たり引いて、であとは紫なら揃えてなっていうやってるうちに、総ゲーム数自体は400ゲーム500ゲームぐらいですかね。で隣の台が、かなり、挙動良かったのと、自分が500ゲーム回した間に周りの人も500ゲーム回して、前代系ではないだろうなと、いうことで、プラス3枚のうちに、自分の台はまだ高設置の可能性があり、あるとはあると言えばあるぐらいかな。ただ前代系はないだろうなって踏めたので、ちょっと早めに、見切りました。でハーデス離れた時点ではプラス3枚だったんですけど、で次で、ちょうど自分の右の台が、末尾8、ループが出てきてエリニスエリニスって来たので6見えるなと思ったん でハーデスが前代系じゃなくてハーデスにポロッと6がいるってなると、じゃあ今度末尾を疑ってみようということで、末尾8を見て回ったところ、半分以上がその時点で出玉持ってて、特にノーマルとかも回数ついてたの で空いてる末尾8で空いてる中で一番、どうしても白星が欲しいなと思ったんで、リスクの低い、そして設定接続の効く花火を、これがもう12時前ぐらいですね、早い段階で花火に行ったので、最終的にその花火を打ち切るという形になりました。で、サマイスの方がですね、最後もギリギリ、これビッグ叩き込めばプラス様というところで、しっかりビッグがついてきてくれて RT 連して、各種回収が1000と19枚、投資が1万7000なので799枚でプラスの220枚ですね。なんで、最後のビッグがなかったらやっぱりマイナスだったと。花火に関しては今公約確率計算してみましたけど、やっぱり2ですね。2です。なので末尾8が当たりってことは多分ない。今日は以上でございます。たまにはねこういう回もいいかなと思います。